なんだっち。三日も閉じ込められた挙句、急にもう出てっていいぞってな。ろくな取り調べも受けなかったもんね。きっとどうでもよくなっちゃったのよ。クランドも薄情だよな。自分だけさっさといなくなっちまった。クランドさんはそんな人じゃないわよ。え、何何なんだよ。まさかもしかして。何よ、やらしい目つきで。赤くなってるじゃんよ。苦すわよ。やめんか、二人とも。ねえ、あれ。あ、じいさん。よう、出すまで時間がかかってしまった。許してくれ。あなたが私たちを。うん、身元引き受け人よ。なに、娘を助けてもらったお礼さ。あ、じいさん、俺たちは。ああ、分かっとる。そちらのお嬢さんが持っていたロシアの親善大使の証明書をカナダ君に見せられた時からな、わざわざこの日本までやってきた理由はいずれ詳しく話してもらうとするさ。親善大使の証明書？お前さん、そんなもん持っておったんか。お父様がくれたの、外国で何かあったらって。さすが皇帝ね。水戸黄門みてえだな。もっと偉いわよ。さて行くか、ウルにアンヌ、それからアンヌ。ああ、カレンはそういう名前にしておいたのよ。ドイツ人だってバレると面倒だから。アンヌって俺のお袋の名前。アンヌじゃないのかい。あ、いえ、カレンです。ま、どちらでもいいわ。それそれそれ